みんなやっほー。地獄のような感染症からなんとか這い上がってきた泥酔だよ。ところでさ、背景にあるのは僕が投稿したコースなんだけども、大変なことになっちゃっているんですよね。え？まんじゅうが邪魔で見えない？あーごめんね。よいしょっと、よいしょっと。よいしょ、うわー、よいけかだー。私が例の感染症で寝込んでいる間に大変なことになっておりました。やべ。とりまちょっとコメント見ていきましょうか。おーおー。躍動感のあるまんじゅうが降臨してきたぞ。どちらも素敵に仕上がっておりますね。ぬねねねさん、たかひろどんさん、ありがとうございまーす。いやもうこれマリオワンダーに出てきそうな敵だね。夏休みもお盆に入ってみんなどう過ごしてる？僕はずっと家に引きこもって動画作って、というわけで本日一発目のコースはこちら。マントコースやります。よろしくお願いし、コイン304枚すべて取ってからゴール。はははははは。助けて。もうね、視聴者さんからいただくコースが日に日にヤバ味が増してるのよね。ほほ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 。あいや、これコインを信じればそんな鬼畜でもない。ここは左を引っ張ればネに当たれば、これ気持ちいいコースやー。疑ってごめんね。気持ちくしてくれてありがとうね。ずっとまあええから、マント王のこと。あ、これで赤コインコンプです。ヤックでカルチャー。いや、どんだけ落ちんねん。落ち着け、心を平静にして考えるんだ。こんな時どうするか。最後まで普通に気持ちかったです。このコース投稿者わかってるわね。最後は急降下で華麗に決めろってか。グレートですねー、こいつは。はぁ、いやーまさかの最後の最後で罠が待ってようとはね。例の悪夢を思い出してしまったのは内緒ね。二度同じミスはしない。出ましたね、今日のクソミスね。最後の一瞬に変化球が来るとか頭おかしなるで。ほんまに早めに急上昇じゃあ。うん、こういうマントも全然ありよりのありですね。まあ、結局最後まで気持ちよかったんで。オッケーです。はい。お次は、視聴者さんが絶賛してたコースですね。パイセンとの思い出やります。視聴者さん絶賛コースは最近神子多いからいいぞ。で、ダメージ禁止でリンクがあるというか、なんか上にいろいろ待機してるんですが、それは、マトリマ何が起こるか検証してみん。ふざけんなもん、災害にせよ、マジで。笑。神子かと思ったら希望の花案件だったぞ。とりあえずリンクでできることいろいろやってみようかね。トリマ、ジャンプしたら USA が反応しちゃうから、ジャンプしないでできることいろいろやるしかね。何もわかりませんでした。じゃあやっぱりジャンプするしかねえじゃん。でもジャンプしたら希望の花が降ってくるしな。あれれえ、おかしいぞー。皆さんわかりました。リンクって、剣を前に突き出してダッシュ突きができるじゃないですか。これしかない。いやー、もろたせくど。いい夢見ろよー。ああ、わかったかも。これ右上にさ、1マスだけブロックが浮いてんじゃん。これ絶対なんか意味あるよね。多分ここにギリジャンで乗ることができればさ、結構距離があるから USA キノコが反応しないと。カントビンビンなんですわー。は、なにこれ、どうすればいいのマジで。弓でチクチクすればいいんですか。もう弓チクゲーが始まっちゃいますよ。やめろ、弓チクは俺に効く。やめてくれ。これやっぱさ、崖ギリギリの有用1フレームジャンプでさ、右上のブロックに乗るしかないよね。乗るしかないですよね、この1マスにね。じゃあ助走をつけていきますよ。うん、シンプルなガバはやめようね。なんかリンクでギリジャンするとめっちゃ滑るんだけど。ジャンプきたー。 USA 普通に反応しとるやんけ。じゃあ何、開幕右を失敗で1フレジャンプってこ、1フレジャンプってこ、1フレジャンってこと。速攻でリンク取った瞬間にジャンプならクソ簡単に1フレジャンプできるんだけど、そんでやっぱギリジャンなら USA 反応しなかったね。でこの距離を飛ぶには、剣を前に突き出して突進ジャンプしかないと。コマンドが合ってるか確認すな。リンク初心者ちゃんに見られるだろうが。もう手遅れだね。じゃあ覚悟を決めていっちゃいますか。えっちょま謎のブレーキが跳ね。じゃあ余裕ありますやん。いやーなかなかの頭を使う一発マリオでしたね。一発マリオっていうか一発リンクか。対戦ありがとうございます。お次はこちら、アイテムなし、10秒でクッパ討伐しませんか。やります。はぁ、これでどうやってクッパ倒すの。あっ、泳げるのか。なるほど、泳いで体当たりしてマグマに落とせってことね。まるで相撲だな。いや相撲っていうかこれ完全に仮面ライダークラブですよ。ボム兵さっきから強すぎな。ボム兵落としてくんのやめちくりー。あっ、いやでもクッパってマリオワールドでもメカクッパとか落としてくるじゃん。じゃけんしっかり避けま、うん、今日はクソミスがひどいね。皆さんわかりました。相撲とかしないで普通にマグマに誘導すればいいのよ。いやお前が落ちちゃ意味ないですやん。パサーン、こちら、手のなある方へ。あ、ふん、ペロ、うん、これはベイブレード。この熱い衝突バトルは完全にベイ。うん、そろそろ泣いていいですか。
ほど、クッパを上に弾いて、その反動でマグマに落とすんです。たっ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 た。今だ！うわ、何をするクラウゼ、ダークトジーフジコル、もうやめて押さないで、圧がすごいんじゃー、圧が、おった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 。じゃあ、いやー、一発マリオなのにこんな濃厚なコース初めてですよ。でもクリアできてよかったね。お次はこちら、ガリガリがたくさんあるコースです。ハッシュタグチームジャンプ、また海外勢のとあるジャンルが好きな集団が作ったコースを引きましたな。まあ、いっか、やっていきましょう。おほー、あ、悪夢だー。で、死ぬんかーい。いや、落ち着くのよ、まんじゅう。今日やったコースに比べたらただのフィジカルコースよ。こういうの得意なんで見とけよ見とけよ。でも実は手汗でびしゃびしゃな男。それが泥酔。おっしゃおっしゃおっしゃ。運命ぞ、まんじゅう。まんじゅうだってね、やるときはやるんですよ。マリオ芸人の意地見たけや見せてやるぜ。ちょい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 、ひめじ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 ひめ。大変申し訳ございません。厳しく改善指導いたします。この程度の針を超えられないまんじゅうは適正判断します。あの、なんだろう。僕ってもしかしてフィジカルコース下手じゃね。お、このラスボスへの階段みたいな風景。ゴールの匂いがプンプンしますぞよ。来た来た来た。で、多分奥のリフト行って戻ってくるでいいよね。前に進めば前進する。ありがとうございまーす。お次は毎日1コースはやる週間ランキング、とても難しいから、こちら1画面トラックコースやります。ゴール目の前、始まった瞬間終わったわ。ヒゲイードスンさん急に来んな。踏んでるんですが、あほん、開幕走るは違うよ。無意識でさあ、ここでドシオくんが右に来るので、すぐ左端に行っちゃえばいいのよ。これキッズコースかと思ったら実は、ツタが前降りてきた。あ、他にもいろいろ前降りてきた。ここはシンプルにバネに乗って、なんじゃあ、今の魚に被弾して落ちるかと思ったら生存したぜ、助かったぜ。で、ここはほうだ、孔明の罠。ってことはもう一丁あるよね。うんし、でさあ、じゃけんウェイ行きましょうね。はぁ、じゃもう中行くしかないよね。トラップの匂いがプンプンしますね。魚が来てくんなー。もう把握してしまった。まんじゅうは強いぞ。魚の二段トラップ。何この海鮮系コースは、まるでおっしだな。はい、もう聞きましぇー。ちなみにおっしは鮭とカッパ巻きが好きです。結構ガチで。お、デカキノコですか。デカマリオで何かしろってことなんですかね。デカマリオでこの放題を超えろってことかな。あ、壊しちゃあかんですやん。デカキノコを避けて上行かないといけないわけね。圧がすごい。デカキノコの圧がすごい。で、ジャンプしたらまた魚食ってくんでしょ。これが本当の疑心暗鬼まんじゅうね。やっぱ魚食ってくるやんけー。魚魚魚魚を避けるとふザコがよー。おー、そういえばさ、ザコにも魚って漢字が含まれてるんだね。さあ、そして下には黒い希望の花がいますね。わけけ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 。急な隠しブロック、ほんと怖い。わら。で、トゲネットを蹴ってパウ発動でいいよね。面白くなってきたんじゃないかー。ごめん、純肉は。もうトラップにはめる気満々ですわ、ここ。お、USA、オスオス。あー、この USA の音楽マジでいいよね。あ、待ってこれ。ツンドルやないかー。どうすればよかったんだ。さっきはリンクの剣でパウを叩いたら USA が出てきたんだよね。あー、剣で叩いちゃダメなのか。いや、違うな。 USA さえ取らなければいいから、別に USA を出してもいいんだよ。で、 USA が出たブロックは爆弾で破壊すればゴールなんじゃね。あ、これは来ましたわー。やっぱり今日のまんじゅうはキレキレだね。キレマンだね。キレマンはまずいぞ。ちゅうわけでありがとうございまーす。お次はこちら、一発マリオ、スイスイ食いつぶしやります。クリア率終わってないか？ちそうでー！ベストタイムもやべえな、これ完全20秒コースでしょ。わら、でもマリメ芸人だったらやるしかないのよー。そんじゃやっていきます。まずはどんなコースか把握するところから始めよう。接点 T から始めよう。赤コインもあんじゃん、これ。あ。頭悪くないか？なるほどね。10秒で杭を潰して赤コインを5枚取ってドア入ればいいのね。ほほほほほほほ。杭を潰すの気持ちよすぎだろ。なんだろう、プチプチを潰す時のような快感がありますね。余裕でしたわー。なんだよ、そうか。オーケーオーケー。まず赤コインの場所を把握しないとね。まず、右端に2枚あったでしょ。で、ちょうど真ん中に1枚ね。で、左端に2枚。おー。あ、この位置で左端の赤コイン取れるのね。なるほど。じゃあ、このムーブを最適化していけばいいのね。じゃ、まずは右端から縛いていこうかな。お、クイーンに段差ができたぞ。あー、これで登りやすくなったね。で、左端のコインも縛いて。うますぎないか。4秒以上も残してドア入ったぞ。あっ、でも待ってこれ。
ちくわぼこもあんじゃー。嘘だろお前。今回も生配信で公開録画してたんですが、しゃがむ得意を早く潰せるらしいんですわ。おおめっちゃ早いぞこれ。5秒残してドア入ったぞ。これでいけなかったらもうあれですわ。一発ギャグ案件ですわ。残り1秒いやーさすがにいけるでしょう。5秒あってもダメなの？じゃあ一発ギャグやります。いないいない。にらめっこじゃねえか。さっきのムーブで大体合ってそうなんで、あとはジャンプの高さとかしゃがみ状態のキープとか、細かいムーブをしっかり決めれそうよこれ。これでいけなかったらさすがに号泣案件ですわ。いやいやいや、いいペースで落ちてんじゃねえ。おなしゃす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 やったー気持ちよすぎだろ。一言いいでしょうか。たった10秒のコースに1時間半かかるとかマジ終わってるんで、次回からはこういうコースもっとくださいね。ドMじゃねえか。